こんな感じですね。皆さんこんにちは、チャッキーです。はい、今回はですね、夏に美味しいお野菜、ズッキーニを使ったガチで美味しい炒め物の作り方を紹介させていただきます。今回はね、このズッキーニと魚肉ソーセージを合わせて定番の味付けですけど、家にね、常備されてそうな調味料ばかりを合わせて作るガーリックめんつゆバターを絡めるだけ。たったそれだけでガチで美味しい炒め物が楽しめます。そして今回はさらにワンランク上の美味しさに仕上げるためにズッキーニに丁寧な下ごしらえを施し、美味しさをマシマシにしてから仕上げましたんで、ぜひこの方法をね、真似して作ってみてください。ガチでご飯も酒も止まりません。それでは一緒に作りましょう。チャンネル登録お願いします。それでは材料から紹介させていただきます。はい、こちらズッキーニ1本、魚肉ソーセージちょっとね親指ぐらいの太めのもの2本、めんつゆ 50cc ストレートタイプです。バター 10g、 はい、チューブのおろしにんにく適当に用意してください。粉チーズ、これ仕上げに使います。であと一味唐辛子、これもね仕上げに使います。辛いのが苦手な方はなくても OK。材料は以上です。まずはズッキーニの下ごしらえからしていきます。ちょっとねズッキーニの皮が硬いので、じゃじゃーん、フォークなどを使い上から下までねガリガリガリっとこう削ってください。これぐるりと一周削ります。こうやってね皮に切り込みを入れておくことで噛み切りやすくもなりますし、ほんとね味付けのタレがよく絡んで美味しく仕上がるんで、こんな感じでね、はい、上から下までもうザザザーっとフォークで削っちゃってください。そしたらちょっとね皮のカスが出るので綺麗に水洗いします。ズッキーニ綺麗に水洗いしたらヘタを切り落としてください。はい、ちょっとおけつのところも切り落としておきます。そしてちょっとね食感よく食べ応えもあった方がいいので、7、8ミリ、1センチないかなぐらいの気持ち太めの輪切りにしてください。はい、こんな感じ。もうポンポコポーンとね適当に切るだけで OK。 これあんまりね太く切りすぎると火が通りにくくなるので、7、8ミリ、1センチまでがおすすめです。はい、こんな感じで輪切りにしちゃいましょう。よいしょ。輪切りにしたズッキーニボウルなどに入れていただいて、はい、こちらお塩一つまみ、こう3本指でつまんだぐらいを振り入れてしっかり表面に絡めてください。ズッキーニっていうのは水分がめちゃくちゃ多いお野菜なんで、このズッキーニ含まれてる余分な水分を抜いてあげることで、ほんとね素材本来の美味しさが引き立ち、食感も良くなり、ほんのりね塩味がついて美味しく仕上がるんで、はい、こんな感じ。お塩を絡めたらこのままそうですね15分から20分ほど置いてズッキーニの水分を引き出してください。輪切りにしたズッキーニボウルなどに入れていただいて、はい、こちらお塩一つまみ、こう3本指でつまんだぐらい。次は魚肉ソーセージ。今回は親指ぐらいの太さのものを使うので、ズッキーニの厚みと同じぐらいで、はい、斜めに切り分けてください。これぶっとい魚肉ソーセージ使う場合は輪切りでも構いません。適当で OK なんで、ズッキーニの厚みに合わせてこんな感じで切り分けてください。ほんとね、この魚肉ソーセージとズッキーニ、実はめちゃめちゃ相性良くて、このレシピむちゃくちゃ美味しいからね、マジで作ってみてほしい。はい、こんな感じでね、ズッキーニ、魚肉ソーセージは切り分けておきます。はい、あとめんつゆ、こちらにおろしにんにくもう適当に入れといてください。パンチを効かしたい方はねたっぷり入れても問題ない。はい、ぐるぐるぐるーっとかき混ぜてなじましとく。はい、このねガーリックめんつゆにバターを使って美味しい味付けになるんで、もうこれだけでマジ完璧。こちらズッキーニだいたい15分ほど置いとくと余分な水分がね、ほらめちゃくちゃにじみ出てきてます。こんな感じ。そしたらこのね表面の余分な水分、キッチンペーパーなどを使ってしっかりと拭き取ってください。これでズッキーニの下ごしらえ完了です。
ほんとね、余分な水分抜くだけでも美味しさ全然変わってくるんで、ちょっと時間かかって手間ですけど、できたら余分な水分抜いてください。はい、もうね、キッチンペーパーで挟み込んで、ちょっとポンポンポンとこう、拭く感じで OK なんで、全体的にしっかり余分な水分を拭き取っちゃいましょう。次はフライパンを用意してください。そしてね、薄く油をなじませます。ここに水気を拭き取っといたズッキーニ、重ならないようにできるだけ広げて並べて入れてください。はい、こんな感じです。そしたらね、魚肉ソーセージもできるだけ重ならないように適当に周りに並べて入れちゃいましょう。この後ね、焼いていくんですけど、香ばしい焼き色がね、ついた方が美味しく仕上がるんで、はい、こんな感じ。ズッキーニと魚肉ソーセージは重ならないように、周りとかね、隙間などにこう入れて、表面が焼けるようにしちゃってください。はい、これで OK。全体的に広げて並べて入れたら、まず中火で加熱してください。このままね、じっくり焼いていくと、ちょっとジュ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 っと焼けてる音がしてきますので、いい感じにね、焼ける音がしてきたら、火力を弱火に落とします。こんな感じ、聞こえますかね？ちょっとジュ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 バチバチっと焼けてる音がしたら火力を落としてください。あとは弱火で様子を見ながら裏と表に香ばしい焼き色を全体的につけていきます。魚肉ソーセージも加熱することで余分な水分が飛んでぐっとね、味が引き締まって美味しくなるんで、ほんと弱火で OK なんでね、じっくり焼いちゃいましょう。あよー、だいたいね、3分ぐらい様子を見ながら焼くと、はい、ズッキーニ香ばしい焼き色がついてきます。あ、これぐらいね。そしたらすべてひっくり返して裏っ側も焼いちゃいましょう。魚肉ソーセージも同様にひっくり返してください。このね、ほんのり焼き色がついてることで香ばしい風味が加わり、マジで美味しくなるんでね、これぐらいの焼き色つけちゃってください。はい、だいたい裏っ側も先ほどと同様様子を見ながら2、3分焼くといい感じに焼き色がついてきます。そしたらここで一度火を消してください。火を消したところに、めんつゆニンニクを入れちゃいます。はい、そしてしっかり混ぜながら、再び弱火で加熱しながら、この加えたガーリックめんつゆがほぼほぼ煮詰まって、ズッキーニや魚肉ソーセージにね、絡むまで。はい、こんな感じで混ぜながら炒めるというかね、いい感じに表面に絡めちゃってください。ほんとね、焼いてる火力の加減によっては、フライパン熱々になりすぎてるので、一気に沸騰して煮詰まっちゃうのでね、焦げる恐れがあるので、火を止めたところに入れて、沸騰が落ち着いたなーっていう感じになったらね、火力を弱火でゆっくり混ぜながら、タレを煮絡めてください。こんな感じですね。もうほぼほぼめんつゆが煮詰まってなくなったら仕上げていきます。火を消してください。そしてバター。もうあと余熱だけで OK です。はい、全体的に混ぜ合わせながら余熱でバターを溶かしてズッキーニと魚肉ソーセージに絡めるだけです。はい、こんな感じ。ほんとね、フライパン温まってるんで、すぐにバター溶けて絡むので、全体的に混ぜ合わせて、もうバターが溶けきって絡んだら、盛り付けて食べちゃいましょう。はい、オッケー。はいよー。器に盛り付けたら最後の仕上げ。粉チーズ。このチーズの風味と旨味がマジでやばい。これもう好きなだけかけちゃって。はい、オッケー。もうここで食べてもガチでうまい。ご飯も進むし最高。ただ今回はおつまみにしたいのでね、最後パラパラーっと一味唐辛子や七味唐辛子を振りかけてピリ辛の刺激を加えちゃう。これでね、ガチで米も酒も止まらん。ズッキーニと魚肉ソーセージのガーリックバターめんつゆ炒めの完成。それでは、今日も、ポーいただきます。うまっ。いや、マジでズッキーニと魚肉ソーセージ一緒に食べてほしい。これほんのり甘くなってシャッキシャキの何とも言えない食感になったズッキーニとプリッと旨味が増した魚肉ソーセージとの相性抜群。
俺はマジでうまい。きっと気に入ると思います。味付けもめんつゆやバター、チューブのおろしニンニク、家に揃ってそうなものばかりで簡単に作れますし、なんといってもこのね、ニンニクバターの風味にめんつゆと粉チーズの旨味が加わり、ガチで相性抜群。めっちゃうまい。もう普通にズッキーニだけ食べてもね、心地よい食感が楽しめますし、この魚肉ソーセージはプリップリ。うまっ。これ完全にご飯も進むし、酒も飲めるやつ。いや、ズッキーニね、夏に美味しい野菜ですし、だいたい100円ぐらいで買えますしね、魚肉ソーセージもコスパいいですから、マジで作ってみて。これあかんな。早速飲んじゃおう。はい、ということで今日もいっちゃいましょうかい。乾杯。うまっ。これめちゃくちゃお酒に合うわ。やっぱ仕上げに加えた粉チーズと一味唐辛子、これの旨味と風味と刺激がガチで食欲を刺激してきてお酒止まらん。最高。そして今回の美味しく仕上げるポイントとしましては、ズッキーニに丁寧な下ごしらえを施し、ズッキーニはね、水分の多い野菜なんで、その余分の水分を抜いてから焼いてあげることによって、素材本来の甘みも引き立ち、ズッキーニの美味しさね、ぐぐっとアップしちゃいます。そして表面をね、香ばしく焼くことで、この何とも言えない食欲を刺激してくる風味が加わるので、マジでやばい。ほんとズッキーニも魚肉ソーセージもね、香ばしく焼くことで美味しく仕上がるんで、マジでじっくり焼いて作ってみてください。あとはね、タレを加えて絡めるとき、フライパンが熱々になってたら一気にね、煮詰まって焦げる恐れがあるので、そこだけ注意してください。火を消したところに入れてね、優しく混ぜるだけでも十分かもしれません。バターも余熱で十分ね、溶けますので、ささっと絡めるだけで、ガチで箸の止まらんズッキーニと魚肉ソーセージのガーリックめんつゆバター炒め作れちゃうんで、これやばいっすよ。うますぎ。